多くの消防隊員などが駆けつけ騒然とする現場。建物の前には飛び散った大量のガラスの破片も確認できます。昨日午後8時過ぎ、110番通報が。店内で爆発、ガラスが飛び散っている。爆発があったのは東京港区のフグ料理店。事故当時店にいたという店員は、2階にいた時には1回大きな音がして床が浮き上がって沈んだみたいな感覚に。店は当時営業中で、1階の厨房内にあった調理器具の上にガス管を置いたところ爆発したということです。この爆発で店員2人を含む4人が怪我をしましたが、いずれも軽傷だということです。